チン。あ、ごめんなさい、タイトルコールが早すぎました。今回は早すぎる RPG という早すぎる RPG をやっていきたいと思います。このゲームをプレイする前に一つ分かってることがあるんですけど、このタイトル画面にいるドラゴンみたいなやつ、こいつ絶対出てきません。もういろんな RPG やってきたけど、こいつ絶対この画面で、このタイトル画面に必ず出るけど、一切出てこない。早すぎる。なんだ。なんだっけ、無駄をそぎ落としすぎた RPG っていうゲームを1ヶ月ぐらい前にやったんですけど、同じ作者さんの、その無駄の前の作品だね、これ。なんという速さだ。いや、遅くない？住みにくい世界になった。めちゃめちゃ遅くない？こうなれば、俺の魔力を使うしかない。遅い！めちゃめちゃ遅いじゃん。あの頃の世界に戻すんだ。なるほどな。なんか、早すぎるじ、いや。ね、俺勝手に住んでるよ。我が日の吉川越しのだ。一体どうなさったのですか？どうやら、この魔王はこれ、ここはめちゃくちゃ早いの？なんか、早そうなビジュアルしない？ちょ、待って、めちゃくちゃ早いんだけど。あ、火が追いつけるような。読めない。私は、話すのが、遅くなって、しまっ、なるほど。もう、わかった。勇者とか国王とか、早い人と遅い人がもう混雑してるパターンの世界ね。こんなに遅くて話にならすごくイライラする。そこで勇者よ、魔王を倒し我が日の呪いを出るので、わかりました。必ず魔王を倒しましょう。報酬は一時100、でいいでしょうか。よか、やはりイライラしてきた。話すスピード上げよう。そうしましょう。僕も見られて、わ、頑張ってあれか。ゆっくり喋ろうとしてんだよ、早い人たちは。せん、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 せん。お願いします。ハドルと。そしてあとは聞き取れなかった。大丈夫だよ、俺も聞き取れなくてセオンセオンって言ってたから。逆にこの人の方がいいね、喋ってるこのスピードが。南の森を抜けて魔王城へ行くのです。それでは行ってらっしゃい。ありがとうございます。動ける、これ話しかけたよ。おっせ。てかさ、さっきから画面この、外にいる兵士たちも足早い。南の森へ行くのです。で、国王は？ちょっと待って。合わせるのむず。交通事故に気をつけるのだぞ。もうどうする？一時停止して見てもらうしかないよね。この速さは。待って。え、強。みんななかなか強。なかなかどころじゃなくてめちゃくちゃ強いね。ステータスとかは特に何も、あ、なんかちょっと変ないたずらがあるわけじゃないんだね。サンダーファイヤー。あー、まあ、これ後々見ればわかるかな。じゃあ行きます。いっぱいいるけど行けないのかな、そっちに。おー、早すぎる RPG だからね、戦闘も。過ごしづらそう。誰が走ってんのかもよくわかんない、これ。えっ、豆に戦士。左下どうなってんのこれ。ちょっと待って、これもしかしたらぶつかったら死ぬみたいなパターン。いや、それはない。そういうゲームだな。勇者たちは交通事故による命を落とした。え、こう、そういうやつ当たんないようにしろみたいな。馬だね、あれ。馬、待って、これさ、事前にジョージダッシュオンにしといたからオフにしてみよう。あ、全然こっちの方がやりやすいじゃん。こう行くと。え？子供が。子供のスピードやばいだろ。やばいって。ちょっと待って。ルーレットみたいになってるって。はいえ。ニワトリ。やばい。ちょっと待って。もう誰が誰だか分かんないよ。ここ6つ。ここ6つ。ちょっと RPG はここよと思ったらそう。ここ把握するのむずくね。こ、あ、あ、こっちから行けんだ。あ、おっちゃん。おじいちゃん。おじいちゃん3人いるみたいになってる。千と千尋の神隠しに出てきたおい、みたいになってる。あの人あんま足速くないね。
その下にいるおばあちゃんやばいだろ。いやこいつうっぜ、このイン、この休むところちゃんと脇端っこまでちゃんと移動してる、こいつ超うぜえじゃん。ここだね、オッケーオッケーオッケー、いいいいいい、いけるいけるいける。うわーすげえ気になるけど、これおばあちゃん3分後ぐらいにムッキムキなってそう。あダメだ、はい、早すぎるって、本当に早すぎんだけど、これ勇者たちの方まだ全然足遅い方じゃん。えー、いけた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 、よしよしセーブだ。いやもう他の方が難しいじゃんこれ、バトルより。あ、もう一応ダッシュオンにしとこう、よし行こう。えバトルどうなんだろう。ふう、ゆっくり歩くのも使もう早い。そうだな、もう街の人とはぶつかる心配がないし、これから早く歩くことにしよう。うん、確かに住みづらい環境ではあるね。だったら遅い方、いやどっちもやだな、遅かったら遅かったり、この時間の無駄だしね。でも早くなりすぎて事故って死ぬよりかまだマシかもしれないけど。あ、来た、バトルだ。ほっはぁ、ええはや、はや、喋る暇もなかった今一瞬すぎ待って待って、一瞬で終わるってバトル3秒で終わるじゃん、セブシオ。いや食らってなくないってか、え、バトルの心配必要ないじゃん。やばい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 、全部スタイリッシュ、スピード半端ない、速い。え、もう着くじゃん。え、え、もうちょっと楽しみたかったんだけど。あ、いる。あ、ん、これ、四天王かな。ちょっと、ちょ、あ、いけるいけるいける。へっへへ。魔王に挑みに来るとは愚かな人間め。あなたたち、何を言ってるのか全然わからないわ。まあいいわ。軽くひねりつぶしてあ、うん。はい、いや、もう終わるんだろうね、どうせ。早いって！ちょっといいじゃん！もうちょっとゆっくりやろうよ。しかも、ハロルドに攻撃したけど、全然当たんなかったし、倒れるの遅っ。倒れるのも遅っ。ぐえー！はい、いや。早いと遅い、こんじゃせん、さよなら。何があったの？え？私思うの、魔王が、魔王じゃない、ここ、ここいた？いないと思ったら移動してた。遅いのもあが悪くないかもって。今までが早すぎた。おう。私はスピードギシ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 。今さらしてるわけだけど。てんてん、そうね。王様何してん？テレゼいちゃったで。さ、すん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 。へっ、嬉しいこと言ってくれる。全然わかんないのよ。どうす、いや、すげえ、ああ、おう、しか見えなかった。行くぜ。え、なんでいなくなっちゃったの？よく来たなぁ。何者たち。センス！君様らは間違えている。速さこそすべて。それは違う。鳥のさえずりは聞こえるか？森のざわめきは？魔王が鳥のさえずり聞くの？なんか、今まで見てきた魔王赤かったけど、これ最長不良みたいなじゃない？めっちゃ紫になってんじゃん。他の RPG こいつ赤いよね？早すぎる。お前たちには聞こえない。そういうものに耳を傾ける余裕がないのだ。こんな早すぎる世界は息苦しい。だから俺の魔力で世界のスピードをもっと遅くして何にもせかされない住みやすい世界にするのだ。はっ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 は。まあ、魔王にしては、でもまあ、いいんじゃないかな。だって、早すぎたらね、事故起きてるもんね、さっきから交通事故。だったら遅い方が人死ななくて済むかもしんないね。さ、さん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 。一瞬魔王もセリフ飛ばされなかった？ふんふんふん。脅しているのか。無駄なことだ。なぜなら、
俺はお前たちの言うことが全然聞けられないからだ。だがこれだけは言える。お前ん、やめろ、やめてやれって、やめろって。おもぐと、え、たく話している途中で攻撃しやがって。え、なんで、なんで負けたの。早い方勝つやん普通。何が、なんだなんだなんだ。さあ貴様らにも遅くなる呪いをかけてやった。これからはせいぜい小鳥のさえずりや森のざわめきに耳を傾けるんだな。お、いいやつや。ちょっと体調不良な魔王やん、ただの。はははは。え？聞こえるか、ハロルドよ。誰だ。私は、スピードの神。スピードの神。選ばれしお前たちに、最高のスピードの力を与えよう。もうやめて。あれ以上早くされたら本当に読めなくなる。いや、もう読めないんだけどさ。もうやめてほしいんだな、アンクラ早く。あ、もうわかんない。くぅ。なん、その横移動なんなんだよ。何が起こった。あ、何もわからん。逆に魔王にさ、早い、その速さの、速さの魅力を伝えればいいんじゃないの。通常で行こうよ、通常で。なんか気持ち悪いということだけだ。うん、早いって。あ、もうマーシャとルキウス全然わかんねえ。ハロルドはかろうじてわかる。やばいって、もう全然食らわなくなってる。もうそりゃそうよね、早すぎてそりゃ攻撃与えられないよね。そりゃ魔王すごい、結構耐えたね。いや、魔王の方応援しちゃうよこれ。てかもう一人の本当なんでいなくなったの。何があって消えたの。ハロルドたちの勝利。唯一ここだけ普通なんだよね。あ、かわいい、よし帰ろう。いや、なんでなんで横、すんなまぬぐなむくれてやろう。ありくっちゃ。え、止まって、当たった今。はぁ、あ。なるほどね。それを見ていたキサキ、キサキかこれ。速さを追い求める生活を捨てることにした。キサキの布告により、住民たちも徐々に遅さを取り戻していった。住民たちは、小鳥のさえずりや木々のざわめきに気づいた。私たちは何をあんなに焦っていたのだろう。こんなにも素晴らしい環境にめくめくてんてんに、キサキはこのことを教えてくれた魔王の墓を作った。いい人じゃん、魔王もキサキも。そして国王や勇者のことは次第に忘れられていったのだった。あ、忘れちゃいけないと思うけどね。なんかこの作者さん、この次に無駄をそぎ落としすぎた RPG 作ってるでしょ。このゲームでちょっと無駄な要素を取り込みすぎたなと思って、あのゲーム作ったのかな。この後、あれ、え、後日談みたいな出た。これクロックアップしてるやん。ついこの前までカブトのゲームやったからクロックアップしてるようにしか見えん。え、何てか、サンダーとか結局何も意味なかったやん。ピザ、ピザだ。誰かの食べかけだから食べる気はしない。ここお前んちじゃねえの。豚の丸焼きあるよ。ちょっと動きづら。ちょっとセーブ、セーブじゃない。オプションでこれや、あ、いいね、いいね。早い。何かの肉だ。臭くて食べる気はしない。なんで置いたんこれ。何のために置いたのこれ。何これ。スライム。いや、こんにちは。このゲームをプレイしてくれてありがとう。ある日、早い RPG ってものを思いついてしまって、こんなものができてしまった。そっか。なんか、これで終わりじゃ味気ないから。え、何？ミニゲームを作ってみた。え？他のゲームないのって何？ボスと1対1で戦う戦略型 RPG を作ったよ。そっちはこんな15分で終わるようなゲームじゃないよ。バトルサガってタイトルのゲームだから暇だったら遊んでみてね。じゃあゆっくりしてってね。いや、ちょっと待って。よくわかんないんだけど。え、この、え、本編の後にまだゲームがあんの？ミニゲーム、なんか地獄な予感しかしない。絶対やばいって。まあ、一回やってみる？クリアする気ないよ。オッケー。エンジョイしていてね。絶対こっちの方めっちゃ頑張って作ったでしょ。いや、なんかやばそうじゃん。え、え、
なんか、なにこれ、はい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 、なにこれ、なんか関係ないゲーム始まった、はいはいはい、オッケーオッケーオッケー、はいはいはい、オッケーオッケーオッケー、まあセーブしてセーブして、このセーブ大事だから本当に。でこういって、これさらに下にはいけないか、いけそうじゃない、いけないか、なにこれ、あーなるほどね、どのタイミングでいく、あ、いや、オッケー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 、いけるいけるいける、なかなか得意だなこういうの。誰これ、なんかすごい、姉妹かなこれ、こうだね、よしよしよし、これでステージ終わる。こっからはやめて、これどうす、待って、もう一個いけるな、もう一個いけるから、ここだね、危ねえ、これステージ1、これ何個あんのこれ、何個あんの、またばあちゃんかよ。ばあちゃん、ばあちゃんいつも何してんの、はい、オッケー、いや待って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 、もういいっすよ、はぁ、何これ、何これ、ちょっと待って、ばあちゃんしかいねえ、ばあちゃんしかいねえ、はい、はい、早すぎるって、あのばあちゃん、これいけんじゃねえ、もうダメだ、早すぎて無理だ、こんなどうする、無理じゃないこんな、どのタイミングでいく、こうかあお、分かんない分かんない、見るものが多すぎる、見るところ多すぎて分かんない、こうでしょ、はあ、どっち、上下どっち、下だろうな多分、で、あのバー、あ、やっす、オッケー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 、来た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 、あ、で下行って、いや、これは簡単やん、これは簡単だ、急に優しくなったね、オッケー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 、あー、ババア地獄すぎるこれ、はい、オッケーで、はいはい、オッケーオッケー、危ない危ない危ない、よしよし、ババアステージクリアだ、やった、もういいよ、もう本当にいいよ、なんかくしゃみ出る、あ、ふへい、いや、なんかおかしいとこ来たんだけど、これね、おっそ、あ、あ、いけた、いけた、いや、これどうすんだよ、これむずすぎるでしょ、シンプルに左から下に行った方がいいってことだよね、これ。オッケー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 、なんかうまいんだけど、ちょっと待って、先頭にじいちゃんがいるのはわかる、先頭にじいちゃんいるのはわかるんだけど、うっ、あっ、オッケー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 、多分こっちで合ってると思う、こっち行って、こっちじゃないね、こっちじいちゃん、いった、オッケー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 、でもう一回こっち行って、ここだ、ここに行って、あと一気に行く、よっしゃ、うーわ、なんか簡単そうに見えて地獄のような難易度だった、ラストステージは、なよけ続けろってやつ、あー、そういうやつか、はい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 、どんどん速くなってくる、ばあちゃん来た、ばあちゃん来た、ばあちゃん来た、はい、すっごいわけわかんない、すっごいわけわからなくてる、これ集中しないと無理、しゃべってる暇なかない、これはこれ喋ってる暇がない、待って大丈夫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 、じいちゃん来る、ばあちゃん来る、はい、いいんじゃない、来たんじゃない、じいちゃん早く行けって、へえ、ちょ待って、ここでセーブってできるのかな、そしたらこっからじゃない、何それ、何くんの、え、なんだ、なんか死ねって言ってんの俺に、何も起きないぞ、あ、動けるじゃん、え、ここに行けるってことか、
やべ、ずっとテンパりながらやってたから全然気づかなかった。でここに普通に戻ってくるんかい。ミニゲームクリアしたよ。なんなら本編より長いことプレイしたんじゃないかな。いや同じぐらい、15分ぐらいかな。これでこのゲームは完全にクリアだよ。最後まで遊んでくれてありがとう。いや何もよりしてないんだ。いやもうやんねえよありがとう。もうやんねえよ。むずすぎたよ最後の前のやつ。最後の前のじいちゃんのくだりめちゃくちゃ長くて普通に面白かった。このゲーム